ございます。中午好、こんにちは、晚上好、こんばんは。今回もいろんな初めて体験します。リーユの初ラジ、初ラジ。リー、リー好、今回もリーユで行こう。中国出身の歌手、そしてコスプレイヤーのリーユです。うわ、もう6月に入りました。ちょっとあっという間っていうか、時間のもうわからないんですね。最近はいろんなこといっぱいいっぱいたっぷり入ってます。いろんなフェスとかライブとかのリハーサルが入ってて、そして6月に入るとやっぱ毎週ライブとかファンミとか入ってて、もうみんなと毎週会えるようになってましたね。みんな楽しみにしていますか？そして最近はね、写真集のサインをやってます。ちょっとね、数はね、ちょっとね、山みたいです。はい。そして写真集といえばですね、この前5月26日に私のファーストメジャー写真集鼓動発売されました。イエーイ。みんなゲットしてましたか？予約した人はもう届いたのよね？届いたよね、サイン入りの知らんけども、多分もう届いてました。そうです、今回の写真集なんですけど、 B5 サイズで112ページまであるんですよ。ちょっと盛りたくさんの感じ。計12着着て、なんかね、いろんなスタイルが見える、いろんなスタイルな理由を見えるような写真集となっています。こちらですね、去年の11月奄美大島で撮ったので、ちょっとね、もう結構前の話になったんですけど、あの時ももう丸々いっぱい入ってて、ちょうどツアー中なので、ツアーの終わったの翌日、奄美大島に行って2泊泊まって、毎日いっぱい撮りました。そして今回はですね、水槽の皆さんから写真集について質問が届いているので、ボックスからメールを引いて答えていきたいと思います。わ、この音聞こえたんですか？こういう感じです。はい、ぜひ写真集を手元に置きながら番組を聞いてください。それでは引いていきますよ。はい、水槽ネーム、からあげさんからいただきました。りーちゃんの一番お気に入りの衣装はどれですか？ちなみに僕は表紙を飾っている紫のタンクトップが好きです、といただきました。ありがとうございます。こちらですね、私は一番気に入りの衣装は、ちょっとね、今考えてます。どっち、あ、でも河原編で撮ったの、ちょっとスケスケの白いワンピースが好きです。なんというか、ちょっとシンプルでおしゃれな感じがいいですね。そして何よりこの緑の中で、こういうなんか綺麗な川になんか囲まれてて、違う雰囲気また出ちゃうので、こちらの一着が大好きかなです。はい、次行きます。あ、やばい、音がすごい。お、水槽ネーム、ケイスケさんから、鼓動の中でリーユーちゃんの鼓動が一番高まったエピソードを教えてください。どういうこと？あー、
一番高まったエピソードですか？なんだろう。でも確かさっきも言った川ら辺の時、あの川って結構行きにくいんですよ。結構なんか高いところからちょっとなんかもう歩けないぐらいの感じで、ちょっとなんか手伝って冒険みたいな感じで、みんなこの川と森に入っちゃったので、これはすごく鼓動というかドキドキワクワクしたエピソードですね。なんか道、ちゃんと道がなくって、ほぼ木のなんか下向きの枝で道になって、あ、そう、お互い助け合えて、なんかこういう感じで行きました。本当にちょっと怖かったんですよ。マネージャーさんもね、下まで来れてないんです。怖くて行けなかったんです。上で待ちましたそうだから、そうそう、マネージャーさんは上でちょっとここで見ますみたいな、うん、でも私からは逆にちょっとなんかこういうのも初めてだし、ちょっとワクワクして、わ、楽しそうみたいなちょっと怖いんだけど、おー、楽しそう方が多いです。はい、次いきます。はい、あ、水槽ネームハギちゃんから、リーユーちゃん自身がこだわったことや、ここを一番見てほしいというところはありますか？あー、またまた難しい問題は来ました。一番見てほしいって、一番ないかも。そう、なんか一番じゃなくて、結構今回の衣装全体的に普段の私とちょっとなんていうか、衣装だけじゃなくて、衣装だけ見るとちょっとなんか普段も着れそうな衣装もあったんですけど、やっぱ背景と一緒にいるとまたまた違う雰囲気がすごく出ちゃったので、やっぱ本当に普段の私と丸違った一冊となっておりますので、一番ないかも。全部もう私にとっても未知が多いので、みんなぜひぜひ1ページ1ページ見てください。はい、ということで次いきますね。水槽ネーム西子さんから、奄美大島では東京であまり見ない食事もあったかと思いますが、一番好きだったご飯はありますか？はいはいはい、一番好きだったご飯ですね。奄美大島で一回なんか普通なお店で行って、なんかいろんな奄美大島料理、奄美料理みたいな結構たくさん食べて、すごくちょっとね、普通のなんか中国炒め料理と近いんですよ。なんか野菜、いろんな野菜一緒に炒めた料理がたくさんあって、私一番気になったのがやっぱりゴーヤです。ゴーヤがね、ちょっと苦いイメージがあるんじゃないですか。奄美大島で食べたゴーヤはもう香りが強いんです。苦いより香りがもう本当にいい感じで、なんか食べて健康を感じますねいや本当に好きです。また食べたいです。なんか自分でもあんまりなんか東京にいても作れないし、やっぱ奄美でゴーヤ食べて、うわー、緑、健康、
を感じました。でもなんか独特の香りももともと結構好きなので本当に美味しかったです。はい、ということで水槽の皆さん質問ありがとうございました。リーユファーストメジャー写真集鼓動は集英社ヤングジャンプ編集部から発売中ですので、ぜひみんなチェックしてくださいね。それではここで一曲、何の一曲でしょうか。これはですね、撮影前にちょうど配信されたリーユファーストシングル For You の一曲目ということで、リーユでルルカは今。ルルカは今、理想は泣いたこの体一つでは足りないよ。お届けしたのはリーユでルルカは今でした。うわぁ、10月のことちょっと思い出してます。あ、はい。ではここでリーユからお知らせです。ファーストアルバム For You 販売中です。そしてリーユファーストコンサート2022 For You のブルーレイを6月29日水曜日に発売します。もうすぐなんです。はい、コンサート全編収録はもちろん、
リハーサルや舞台裏の模様も収録したボリューム満点の内容です。さらにイベント出演も決まっていますそうです。はい、7月17日日曜日幕張メッセイベントホールにて開催されます。ビリビリマークロリンクスターフェイズ2022にリーユとして、そしてリエラとして両方出演します。ちょっとね、大変そうに聞こえたんですけどね、あの今まだあのなんか何も知られてない状態なのです。だからあの皆さん楽しみにしてくださいね。また8月11日木曜日祝日、東京のルネ小平大ホールにて開催されるハイチャンネルミュージックセッションプレゼンツ集まれハイちゃんに出演します。いや、こちらはですね、まだまだ何も知られてないです。みんな一緒に楽しみにしてください。詳しくはリーユーオフィシャルサイトをチェックしてください。では最後にまたまたこのコーナーをいっちゃいます。リーユーの一言中国語講座です。今回は東京都水槽ネームエペさんから、リーユーちゃんの写真集タイトルが鼓動ですが、この鼓動を中国語で何というか教えてくださいといただきました。鼓動はですね、なんていうか直接この漢字は通じれるんです。はい、中国語で言うと発音はちょっと違うんですけどね。今いきますね。鼓動は鼓動です。はい、意味もね、そんなに変わってないんですよ。鼓動です。リーユの鼓動をたくさん感じくださいね。それじゃあバイバイ。オーディー。